こんばんは。へい。へい。へいへへい。お風呂入った。もう先に。でも血色がなさすぎる。お疲れ様でした。今日も頑張って偉かったです。皆さん、フィルターという手があったフィルターという手がどうでしょうか。これだったらガーンみたいな。懐かしの思い出。皆さん、懐かしい思い出に浸りましょう。エモフィルター、白黒、江戸時代。明治時代。さっきのいいよ。これ良くない？青カビフィルター。青カビ全然青カビフィルターって名前じゃないけど、ガーン。はい、オリジナルに戻しました。こんばんは。わっしょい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 。地慣れだよ。今日も一日お疲れ様でした。チェキで着る服決めてますよ。もう決めました。 あとお話し会の再販が始まったので、まだ発売されてもないのに始まったので、皆さんぜひチェックしてみてください。
もう再販が始まりました。テラップに書いとこうかな。お話、あんまりちょっと名前は気にせずにお話し会ぜひぜひ申し込んでください。再販ん？って思ったらちょっと先に進めないので、再販っていう言葉はちょっとスルーしてお話し会待ってます。お話し会のツイートはちょっと明日します。明日必ずします。必ず、もう約束作ったから、画像ちゃんと作ったので待ってください。約束ここにしとこう。約束よ。みんな今日はどうだった？寒かったよね。めっちゃ風強くてさ、帽子飛ばされた帰り道。帽子が飛んでいって、信号、横断歩道を渡り切った後にキャップがピューンって飛ばされて、あ、やばい、車道側に行ってしまうと思って走って追いかけました。それぐらい広島は風が強くて寒かった。関東も寒かったの？今も寒いよね。アルバムって何枚だったらオリコンのランク入りするのかな。どうなんでしょうね。どうなんだろう。シングルとまた買いやすさとかも違うもんね。そうだよね。そう、今日寒かったよ。全国寒かったのかな。今日はよく走ったり歩いたりしました。あと初めてあのジムのなんかあのトレーニングマシーンみたいなやつちょっとやりました。でもすぐやめた。なんか2つやって終わりました。明日もちょっと行ってみようかな。ちょっと疲れたよ。ちょっと疲れた。結構運動した今日は。今日はね、二の腕とあと背中を鍛えた。もうちょっとだけ頑張ってみる。明日、二の腕と背中。5キロ走った後だったからきつかった。明日は筋トレを重点的にやろうかな。頑張ります。そんなバキバキにはな、いやしないけど、健康を保つためぐらいの感覚でやります。適度に。そうね、継続が大事だからね。明日筋肉痛どうかな。でもなんかその気配がないんですよね。
影準備が着々と進んでます。今日はねすごい長いことお風呂に入ったし、新しく、あ、そう、ずっとね買ってなかったパックもね買ったし、いい感じ。筋肉痛ね、ちょっと明日どうなんでしょう。でもストレッチを配信始まる前で、まあ、始まるまでずっとしてました。だからまあ多分大丈夫かなって思います。始まる前もやったしね、始まる前、あの始める前か、ジムに行く前もストレッチしたし、多分大丈夫、筋肉痛は。知らな、ノートの1ページに書いてみるんだ。チョコザップではないです。チョコザップ行ってみたいなってちょっと思ったけど、チョコザップはやめた。なんかちょっとなんとなくやめた。知らな、ノートの1ページに書いてみるんだ。今好きな人の名前とその理由を、2番目に不愛な人と人とその理由、3番目ももしされたら、もししてればいい。トラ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 、もう同じなんかいらないと思ってたずっと。タタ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 タ、そんなにはない、やっとわかった。僕は僕を好きになる、今日聞いてた。今日は乃木坂さんを結構聞いてました。走ってる時はニュージーンズ聞いてた。あ、そっか、山下美月さんも卒業されるんだ。チャンスは平等、ガルアワでやってましたね。山下美月さんの写真集がめっちゃ好きで、また新しいの出たじゃないですか、2冊目の方。まだそれは見れてないんですけど、1冊目の方がすごい好きで、
めっちゃ何回も見た。こんばんは。こんばんは。やばい、充電がそんなないかも。今日はそうですね、30分、11時半までにしたいと思います。明日は香川のお昼、香川の夜、お昼の内容を踊ってきます確認してきます。明日は週末がコンサートだからね、楽しみですね。会場が毎回変わるからさ、結構そのバミリ、会場の広さとかで結構変わったりするんですよ。その同じ0と1の間隔でも 0.75 ピッチとかちょっと狭かったり、逆にめっちゃ広かったり、それでなんか今まで2にいたのが若干 2.5 に行くとかさ、なんかたまにそういうことがあったり、変更があったりするんですよ。でやっぱ人数が多いと、その一人一人が見れるようにとか、移動で事故がないようにとかなんかその6人とか7人とかのグループじゃないから、結構ね、一人一人のそのポジション確認とかで時間がかかるんだよね。なんかレッスンで一番時間かかるのは立ち位置なんですよね。振りを揃えるとかまで本当になんか到達しない時もある。めっちゃカツカツでレッスン入れられてた。なんか僕隊とかはまだ入ったばっかりだったから、もうなんか揃うまで終わらないみたいな感じだったんだけど個人のお仕事とかが変わってくる、違ってくるので、限られたレッスンとかでもう確認するだけしかなくなったりとかね、するんだよね。そう、動線確認とかおさらい的なものから始まったりすると時間がなくなったりするんです。なんか昔研究生の時よりレッスン減ったような気はするが、なんかまだやったことない曲が山ほどあったりしてたから、もう結構大好きな人は、私はみちさんのところとか磯貝さんのところとか入れたりできるので、あとはそうだ、まあ、レッスン量が減ったのは一回やったことがあったり、経験値がやっぱちょっと違うからなんだろうね。
明日の朝何食べようかな。明日の朝食べること、食べるものを考えてる。ドゥルドゥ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 。チャラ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 。納豆を食べたいかも。今日私納豆巻き食べようかなって思った。でも納豆巻きはちょっと違うなと思ってやめました。野菜スティック今日も食べましたよ。野菜スティック大好き、美味しい。朝はね、お米を食べたい派なんですけどね。たまにパンで済ましてしまうよね、やっぱ。米を食べろって本当に。もう昔から小島家は米なんですよ。お味噌汁とお米。米を食わねば力が出ぬみたいな。米を食べろみたいな、お米を食べろみたいな家庭だったので、だからなんかね、お米派ですね。パンもね、楽でいいんだし、いいんだけどね、美味しいし。てか私バタートーストだっけ、あれすごい、トーストバターつけるやつ、普通のあれすごい好き。でもね、小麦粉を摂取しすぎたらなんかメンタルが病むんですよ。甘いものと小麦粉とかをちょっと食べすぎるとなんかね、精神がおかしくなってくる。だから和食いいですよ。和食冷静になれる。うん。そう、和食は冷静になれる。なんか正常な人間になれる。あの味噌と味噌汁とお米と魚を食べたらなんかね、正常な自分に戻る。だからあの食べるもので体を作ってるじゃないですか、自分が口にするもので体は作られてるから、なんかその考え方とかもね変わってくるんですよね。小麦粉とかあの白砂糖、そう、食べ過ぎたり、もうなんかね、あーもう無理だ、この世は終わった、この世に生きてる意味がもう私にはないみたいな、なんかね、変なね、変な闇に陥ります。そう、しかも朝さ、なんか甘いものバッて食べたらさ、血糖値なんだろう、なんかバーンって上がるんだよね。だから徐々に野菜とか食べて、それをね、食欲とかも抑えないとね、ダメなんですよ。タンパク質をやっぱね、朝とかは取った方がいい。お米とか味噌とかね、食べた方がいいです。おすすめ。私はでもね、本当に甘いものは食べるとガチで病むので、最近ちょっと控えてる。プロテインいいよね。私は生粋の日本人なんですね。で
でもさ、祖先たどったら絶対どっかの外国の地が入ってそう。めっちゃ純日本人じゃないような気がする、祖先。なんとなく、いや本当になんとなく。甘いものね、食べたいよ。じゃあ白砂糖だね。白砂糖はヤムンです。そう、白砂糖はちょっと今悪みたいな感じになってます。だろう、なんかモンゴル、中国、韓国、インドネシア、なんかそこら辺のアジア系、日本以外のなんかアジア系の血がもしかしたらちょっとだけ入ってるかもしれない。わかんない。なんかそれでさ、祖先たどってさ、なんか遺伝子かな、遺伝子検査みたいななんかあるじゃないですか。それでなんかちょっぴり何パーセントみたいな感じで他の国の血が入ってたら面白いよね。そう、 DNA でわかるみたいですね。じゃあ30分なりました。今日はもう寝ちゃおっかな。29分、そろそろですか。できるだけ配信続けるように頑張りたいから、今日はもう寝る。また明日も配信できるように、今日はもう寝る。マジで唇に血色ない。ということで告知タイムです。今テロップにある通り、お話し会受付中です。6月5日発売のファーストアルバム、 ST48 ファーストアルバムの、お話し会がまだ発売まだなんですけど、再販が今やってますので、お話し会受付中なのでよろしくお願いします。明日また告知の写真をポストしたいと思います。メールでも送ろう。じゃあ、はい、でそれからチェキもね、チェキもまだ5月12日までと締め切りがあと少しなので、まだの方はぜひ私からの世界で1枚のチェキを受け取ってください。ぜひ申し込んでください。お願いします。ニックネーム登録も忘れずに。ではランキング読みます。13位ちゃえこさん、12位あんちゃん、11位きのこなかパパさん、10位だいだいさん、9位ズーミーさん、8位ソリオさん、7位ハイキーさん、6位コータさん、5位リョウさん、4位ケンケンさん、3位クジマスさん、2位マグさん、1位はジャボテンさん、ありがとうございました。ありがとう。それではおやすみなさーい。